喫音です。喫音で悩んでいるのですが、ひろゆきさんならどういきますか？前もこの質問なかった？なんかその、喫音かどうかって多分そんなに大した話じゃないんですけど、本人が喫音であるってことを気にしているのであれば、人前に出るのがあまり好きではないっていうことだと思うので、人と会わないような仕事をした方がいいんじゃないですかっていうのも、前回言った気がするんですよ。すごい、生で喋ってる。まあ、録画なんですけどね。ロシアとウクライナ問題はご存知でしょうか？ウクライナとアメリカがロシアと戦争するために仕掛けたという噂がありますが、どう思いますか？ウクライナ占領されっぱなしだからね。戦争仕掛けるにしろ早くやった方がいいんじゃない？そしたら。その、ウクライナ、クリミア半島っていう地中海があって、その右上に黒海っていうところがあって、で、そこの上側が、ウクライナっていう国なんですけど、もともとそこの半島のところにロシア系の人が住んでたりして、で、ロシアとしては、ウクライナを取ると、ロシアって、まあ、右側の方はウラジオストックとかなんか北方四島なんだお酒待ってても言えないんだけど、なんだっけエトロフ島とか四つ、北方領土がある方に海があると。あと、北の方にも一応海はあるんですけど、そっち冬凍っちゃうんですよ。なので、凍らない海が欲しいっていうのは昔からそのロシアというかソ連の野望で、で、そのウクライナの下っていうのは黒海を通じて外に出れるので、できればウクライナ欲しいんですよ、ソ連というかロシアは昔から。で、ウクライナのクリミア半島の一部を、元ロシア住人とかが、まあ、クーデターのような形で、とりあえずロシア領にしてしまい、っていうところが今世界的にこう起きていて、で、それに対して世界中は一応ロシアに経済制裁を今してるんですよ。なので、ロシアだとビザとかマスターのクレジットカードはまだ使えないはずなんですけど、っていう感じで経済制裁中なんですけど、それをもってこうアメリカが戦争したいって話だったらもうさっさとしとけよって思うんですけど、はい。おはようございますというために240円払った人がいる。おはようございます。言えないのは酒のせいではなく年のせい。そうかもしれないですね。後ろに誰かいるのか。なんかデータあるんですか？特にないですね。はい。ほぼ国境はないそうだよ。最近行った人が言ってた。そうなんだ。ウクライナはキエフに行ったかな？去年。物価も安いし、ご飯も美味しいし、ビールも割と安く飲めたのでいいとこですよ。もともと、ウクライナの国旗って、青と、金色だったかな？で、青が青空を意味して、で、黄色の金色のが、麦を指すっていうので、まあ、もともと穀倉地帯で、まあ、地中海の上なんで、穀倉地帯として、割とこう発展したところなので、そういう意味ではこう、ロシアってもともと寒いところが多いので、そんなにの、農作物取れないじゃないですか。でも、ウクライナはそういうのが取れるので、まあ、ロシア的にはかなり、欲しがる場所なんじゃないかなと。原爆の作り方を教えてください。昔買った本にあったんだよね。なんか、すごいしょうもない本で、突然 F1 カーを運転する必要があった時にどうやって運転するかとか、原爆を作らなきゃいけない時にどうやって作るかみたいなのをこういちいち書いてある本があって、で、原爆ってまあどう作るかっていうと、プルトニウムをめちゃくちゃ圧力をかけて固める、こう圧力をかけて小さくすると、その圧力に耐えられなくなって、中のその核がお互いにこうぶつかり合って、ね、で、それが爆発したらお互いに爆発して、ものすごいでっかい、核爆弾と呼ばれるこう爆発をするっていうので、まずそのプルトニウムを、圧縮しなきゃいけないんですよ。で、圧縮って言っても、こう、押して圧縮とかするわけじゃなくて、プルトニウムの周りに、こう、火薬をつけて、で、そこに鉄のでっかい玉で、こう、固めて、で、点火するんですよ。で、そうすると、中の火薬が爆発して、火薬の力の圧力が内側に向いて、プルトニウムが圧縮されて爆発するっていう仕組みになってるはずです。僕の知る限り。プルトニウム 235?237 が安全で235が原爆用だっけ？アインシュタインが原爆を作ったんじゃなくて、アインシュタインが一応原爆の理論をこう作って、で、その通りやってみたら本当にできたっていう。ウクライナって原発爆発したところあるよね。チェルノブイリですかね。食べ物に、福島県産の食べ物をみんなで食べようみたいなのって、僕やめた方がいいと思ってるんですよ。
もしそういうこと言ってる人たちが、そのチェルノブイリって書いてある、じゃあパスタとかを買って食ってんならいいんですよ。その、チェルノブイリっていう、まあ、原発が爆発したところで有名な地域があるんですけど、そんなところの食べ物をわざわざ食べたいと思わないじゃないですか。だってそんなリスクを負わなくても他のものいっぱいあるんだから。だから福島のその生産されたものを食べたいのであれば、福島って名前つけて売っちゃいけないんですよ。で、生地なんか福島を応援しようみたいなことを言って、その福島っていう名前ものが売れちゃうから、その本当に全く売れなかったら多分福島の人たちって名前変えて売るか、物作るのやめると思うんですよ。でもなんか生地運転、その応援する人がいるせいで、なんか福島の名前がついた農作物を売って、で、一生懸命作る割にあんまり売れないみたいなことになってるので、お互いに不幸になると思うんですよね。なので僕は福島という名前で物を売るのをさっさとやめて名前を変えた方がいいと思ってる派です。チェルノブってゲーム、あれは原発事故のゲームなのかな、僕はそのボードゲームは知らないですけど、多分そうだと思います。チェルノブイリのパスタ本当にあるぞ。あるんだ。チェルノブイリのこと知らない人は食べてしまう。まあ、全く知らなかったら原産地とか見ないで食べる人もいるかもしれないですけどね。ただ福島ってまだまだ有名なブランドなので、そういう意味ではその食べ物にこう、福島ってつけるのって食べ物にチェルノブイリってつけるのと同じぐらいこう、あんまりよろしいことではないと思うので、あ、まだ音小さいの？そっか。じゃあでっかくしてみますか。聞きやすくなってない？大して変わんないね。はい。エストニアについて一言。エストニアはタリンに僕2回行ってるんですけど、寿司キャットっていう、おかしな寿司屋があるので、興味がある人は行ってみてください。はい。昔寿司キャットの動画を上げた気がするな。タリンのね、一泊3000円ぐらいのホテルにエクスペディアで安いとこ探して泊まったんですけど、したらなんか、たまたまお客さん少なかったみたいで、個室サウナ付きの部屋に泊まれたんですよ。で、僕はサウナに入るときって、だいたいその自分の限界に挑戦しちゃうたちなんですけど、タリンのそのホテルの一室で、その個室のサウナで気を失ったとしても、多分誰にも気づかれずにこうカラカラに乾いて次の日の朝に死体になってるだろうなと思って、そこまで頑張らないことにしました。はい。おはようございます。オトロベリーです。ひろゆきさんはパリのクラブとか行ったりしますか？しません。行ったことないです。はい。僕基本引きこもりなので外出ないんですよね。はい、すいません。この大田組さん100円払う。ウクライナって地中海近辺ですか？地中海の上にある黒海、黒い海って黒海の近辺ですね。朝起きられるようになりました。あ、おめでとうございます。おめでとうございます。これ前回のやつか。現在拓郎です。高校卒業してから全然勉強しないんですが、今から60日で文系マーチ受かりますか？これ多分元の能力の問題だと思うんだよね。例えば、堀江さんが今度東大受けるらしいんですけど、あの人勉強しなくても多分マーチぐらい受かると思うんですよ。で、それって元々知ってるからじゃないですか。なので、元々そのマーチに受かる能力がある人が1年勉強しないけどどうですかって言うんだったら、きっと受かると思いますよって言えるんですけど、いや、一度も受かる実力を手に入れたことない人がやろうとすると、60日の間に何をするべきかっていうのがわからないんだと思うんですよ。その、受かるぐらいの学力を手に入れた人って、なんか、これ忘れてるなとかあったら、じゃあこれ覚えればいいやとか、受かるために必要なことをやるべきことっていうのを自分で判断できるんですけど、そこまでの学力を手に入れたことがない人って、何していいかわかんないと思うので、60日をこう、あんまり効率的に使えないと思うんですよね。なので、その、自分の学力が1年前、その、高校卒業した時、どの程度だったかっていうのによるんじゃないでしょうか。白米が体に悪いということについてどう思いますか？基本的に食べ物って、どんなものでも食いすぎると体に悪いんですよ。人参とかでもね。で、逆に栄養分が足りないと、まあもちろん体に悪いんですよ。体が動かなくなったり、必要なその栄養素がなくて、その、体の機能が、動かなくなったりするので、なので、何にせよ食いすぎは良くないし、食わないのも良くないのよねっていう話だと思うんですよ。で、白米は別に毒というわけではなくて、ただ、基本的には炭水化物、ほとんどが炭水化物なので、そればっかり取ってると、他の必要な栄養素を取らないうちにお腹いっぱいになっちゃうんじゃないのっていうことだと思いますけども。北園高校の偏差値65でびっくりしました。予想と違いました。どんな予想なんだろう。津田大介さんが、うちの大学の先輩です。はい。あと中国関係のライターやってる山谷くんが僕の同級生です。はい。人間って繊細なんですね。
必要な栄養素を取らないと死んじゃうのはどの動物も一緒だと思うんですよね。ああ、まあその一部その必要な栄養素がなかったら、あの活動を止めてひたすら生きるっていうクマムシみたいなタイプの生き物もいるので、その栄養素が足りなくなったら動かないだけで済むっていうパターンの生き物もいるんですけど、大抵の生物はあの熱がなくなると死ぬので、まあ虫は結構生きてるんだよね。ゴキブリもそう死なないらしいよね。ペイペイは利用してますか？こっちの国では使えないので利用したことありません。ひろゆきって昔記憶力良かったの、今ってキャラ思い出すだけでも無理じゃん。僕記憶力昔から悪いですね。はい。あの、いかに記憶力に頼らないかって生き方をしてきたので、あの、さっき受験の話ありましたけど、僕はあの、社会を政治経済倫理で受けたんですよ。で、世界史とか日本史って、あの、用語集が分厚いんで、こう、並べると立つんですけど、政治経済って用語集めちゃめちゃ薄いので立たないんですよ。ということは、政治経済は覚えることが少ないんですよ。っていう理由だけで僕は政治経済を選びました。はい。でも政治経済って、あの、仕組みさえ分かればなんとか解けるから、あんまりその単語を覚えられない人には向いてんじゃないですかね。母乳太郎チャンネルっていう人が3万円だけ払って何も書いてないっていうね。逆に怖いよね。あの、世の中ってさ、よくわからないお金持ちなのか、お金の使い方がわからない人がいるんだけど、この人はどっちなんだろうね。ひろゆきさん、今どこに住んでるんですか？パリの左岸です。セーヌ川っていう川があるんですけど、で、そこの、まあ、左岸、左っていうんですけど、まあ、下なんですよ、実際問題。あの、こう、セーヌ川が。で、あの、今回騒ぎがあってる、シャンゼリゼとか、オペラ座とか、リプブリック広場とかっていうのは全部、あの、上のパリ、右岸の話で、左岸ってめっちゃ平和なんですよ。あの、去年か。去年まで僕、右岸に休んでたんですけど、今年は左岸に住んでいて。なので、あんまりこう、騒ぎに乗り遅れてるというか、目の前は全然騒ぎが起きないっていう感じです。ひろゆきの記憶力悪かったら世の中の人ほとんどもっと悪いよ。あの、記憶力の使い方が人によって違うんですよね。だから、あの、聞いた音楽を忘れないタイプの音に対しての記憶力がある人とか、匂いに対しての記憶力がある人とか、その記憶力が向ける分野、記憶力が生きる分野って結構人によって違うみたいで、で、僕、何なんだろうね。僕ね、自分の記憶力いいなって思ったことあんまないんだよね。タイムトラベルができるって、歴史的なイベントの何が、ああ、キリスト教かな？あの、今でもキリスト教っていう宗教は世界中でこう信仰する人がいて、多くの人が、あの、それを真実だと信じ込んでるんですけど、で、そのキリストという人が、熱心なキリスト教信者がいたらごめんなさい。あの、僕が想像する限り、大したことしてない人だと思ってるのね。あの、たまたまいいこと言ってたら、なんかすげえ人気出ちゃった、みたいな。っていうので、その貧乏な人とか、むくらな人たちっていう人たちに人気が出て、で、こう、おーって言って、あの、割とこう、ローマの偉い人のところまで行ったら、目つけられて、死刑になって、死んじゃって、ちゃんちゃんっていうだけの信仰宗教だったと思うのよ。で、3日後に生き返ったっていう説があるんだけど、結局じゃあ生き返った後何やったかっていうと、何にも残ってないのよ。あの、本当に生きてたんだったらさ、生き返ってまた同じように布教するとかさ、なんか街を練り歩くとか、いつも通りのことやればいいじゃん。やってないのよ。生き返ったっていう、なんかみんなも言ってるんだけど、結局生き返って何したっていうのがないから、まあ多分生き返ってないのよ。なので、本当は普通の人だったんじゃないかなっていうのが僕の予想で、で、その普通の人が信仰宗教をやって死刑になって終わっちゃったんだけど、で、その後その、ローマ帝国が、じゃあその、ローマ帝国の帝国の領土を広げるときに、その兵隊の力っていうのと宗教の力を同時に使うことにして、その時に使いやすかった宗教としてキリスト教っていうのを使ったっていうのが、まあ結果として世界中に広がった理由で、実際問題キリストがこうそんなにすごかったのかっていうと、そうじゃないんじゃないかなっていうふうに僕は思ってるんですけど、ただこれって思ってるだけで見てみないとわかんないんで、実際どんなんキリストっていうのを見てみたいなと思います。はい。それはクリスチャンもうすうすわかってる。まあね。僕昔中国に住んでました。はい。今違います。日本人女性にブスが多い理由は、そう、ね、
整形を嫌がるからじゃないかな。僕赤の他人だったら勝手にガンガン整形しろ主義なんですよ。友達と知り合いにはやめといた方がいいよって言うんですけど、なので世間の人がガンガン整形してくれると美人が増えるんじゃないかなと思います。キリスト死刑の時に信者は誰も助けられなかったんだぜ。いや、それは死刑囚は基本助けられないよ。助けに行ったら刺されちゃうからね。ロンキーズの槍でこう。スマブラを買いましたが、触れ心地はしませんか？僕、スマブラ苦手なんですよ。あんま得意じゃないんですよ。あと、友達そんなに多くないんで、スマブラ、いや、そんなにやってないです。はい。尊敬するエンジニアを教えてください。ストールマン？コードを書くとか、その、物事を作るは誰でもできるんですけど、やっぱりその、フリーソフトウェアファンデーションが GPL のようなものを作った結果、世界中でその GPL の汚染が広がり、フリーのソフトウェアがこう広まって、みんなが自由にこうソフトが使えるようになったっていう、そのフリーソフトウェア財団の貢献ってめちゃくちゃでかいと思うんですよね。これ何言ってるか分かんない人がいると思うので、一から説明すると、Linux っていうフリーの OS、昔 Windows とか、Mac の MacOS とかを買ってたんですけど、で、その上で走るプログラムっていうのをどこかの会社が作ったものを買ってたんですよ。だから昔メールソフトとかって買ってたんですよ。でも今の人たちってアプリとかプログラムって買わないでフリーのものを自由に使ってやれるようになってるんですけど、そういう思想のもとに自由にプログラム作るぜ。ただこれを使ったやつは、使ったやつとそれを改造して配ったやつは、そのこのプログラムってこうやって書くんだよっていうソースコードも一緒に配らなきゃいけないよっていうルールにしたんですよ。で、それが便利だからみんなが使うようになったんですけど、その結果じゃあその便利なものを利用した人たちもソースコードを公開するようになったので、いろんなものがこうコピーして自由に使えるような世界になってきたんですよ。っていう意味で、その哲学的なところで僕は割とストールマンは良かったんじゃないかなと思います。ひろゆきさんは数学はどの程度までできますか？四則演算。今日仕事の忘年会なのですが、話題がなくて沈黙になるのが怖いです。何の話をすればいいですか？みんな初対面なの？初対面の方が楽なんだよね。何してる人ですかとか、なんか休日何してますとか、いくつとか、どこ育ちとか、足立区嫌いとか、なんか、そういう話で、居酒屋って食い物出てくるから、なんか、料理としますとか、こういうの作れますとか、なんか適当に言えるじゃん。で、まずいのは2回目なんですよ。1回目に会って話したことなんて全く覚えてないですよ。興味なく雑談をしてるから。なんか、雑談をしなきゃいけないなというルールのもとに雑談をしているので、相手に興味がなくずっと喋ってるから、全く同じ質問をしちゃう可能性があるのと、なんだろうね。多分ほら、その前回会った時にさ、趣味なんですかとか聞いといてさ、2回目にもう1回聞くわけにもいかないじゃん。だから2回目はもうね、何聞いたかわかんないがゆえに、逆に聞きづらいみたいなのがあるので、僕は2回目の方がきついです。はい。1回目の方が全然楽です。そう、名前覚えてないんだよね。そうなんだよね。だからね、顔は知ってるんだけど名前わかんない人に、2回目に名前聞けないよね。はい。移民法に賛成ですか？反対です。2回目同じ質問した時の気まずさ。はい。それがあるんでね。2回目の方が苦手です。はい。でも別に忘年会で仕事だったらさ、誰か別の人が喋るでしょ。苦手だったらあなたが喋る必要はないんじゃないの？今から YouTuber を目指すのは無謀ですか？僕 YouTuber 今やってますね。YouTube で。別にやりたい時にやればいいんじゃないですか？YouTube ってまだユーザーが増えて広がってるんですよ。で、ユーザーが減ってるサービスってあるんですよ。で、それに今からやるのは、そのサービス自体なくなる可能性があるので、やめとけばっていうんですけど、ある程度サービスとして広がってる時であれば、パイは広がるので、別にね、そんなにやらな、なんか、慣れないと思う理由はないんじゃないかなと思います。お、ありがとう。これでビール買ってください。ありがとうございます。360円。多分ビールの方が安い。はい。ね。ニコニコの話はしてね。ニコニコは V 字回復するって言ってたよ。
ここを下がったのにクイッて。それ下がったらいつか多少上がると思うんだけどさ、それ V 字回復って言うのっていう言葉の定義の問題ですよね。はい、ああ、でもね、あのね、いろいろあったニコニコも、あの、いろいろ事件から1年経ったみたいですけど、元気ですか？自分が本来したい行動と別の行動を取ると何とも言えない快感を得るんですが、これはどういう感情ですか？ひろゆきさん、そういう経験がありますか？僕はないけど、あのね、多分ね、自分が本来したい行動ってしなければならない行動だと思うんだよね、この人にとって。だからそういう意味で、しなければいけない行動をしないで、別のことをやって逃げられたっていう快感じゃないの。あの、すごく忙しい時に別の作業をしちゃうっていう、その僕書類整理と、例えば確定申告とかあるじゃないですか。で、あれって書類をいろいろ集めてこう作ったりで、すげえめんどくさいんですよ。で、確定申告の資料を作ったからといって1円とかもらえるわけじゃないし、でもやらないとなんかあの税金高くなるしみたいな。なのですごい後ろ向きにやらなきゃいけないっていうので、こう税金の作業しなきゃいけないなと思いながらメールをチェックして、他の仕事とかが来てそっちの原稿をすごい速さで書き上げるみたいなっていうので、あの嫌なものから逃げるために別のことをやって、それの成果がめちゃくちゃ上がるみたいなのが結構あるので、そういうタイプのマルチタスクはちょこちょこわざと使います。はい、なんか101円だけもらえた、あーわかるわ、こういう人結構いるよね。あの忙しい時期の方が仕事がはかどるっていう、いろんなこうなんか仕事しなきゃいけないモードにはなってるんだけど、これはしたくないみたいな、だからこれをやるみたいな、でちょっと達成感はあるんだけど、でもこれが終わってないから罪悪感ちょっと感じてるみたいな、そんな感じ。 M とか結局回復してなくて、あ、そうね、 M、 そうだね、 V じゃなくて M になるっていう。ひろゆきの確定申告忙しそう。僕あの書類作業嫌いなんですよね。12月日本に来るの早い、コンビニって表面上多くあって便利だけど、今のアルバイト経験を通して少なくてもいいやと思ってます。ひろゆきさんどう思いますか？ん？コンビニの仕事の経験が少なくていいってこと？まあでも1回ぐらいやってもいいんじゃないですか。あのコンビニのバイト経験がしたことある人っていっぱいいるのと、コンビニって結構よくできてるんですよ、システムが。なので、あの、コンビニってこうやって回ってるんだって知るのは、社会を知る上でいいんじゃないですかね。カリフォルニアでマリファノを吸ったら入国管理局の人に止められる。なんで？あ、まだ合法じゃないんだっけ？カリフォルニア医療大麻が合法で、来年完全合法になるけど、まだ違法っていう状態かな。でも多分止められないと思いますよ。あの、要は、そんなものを止めても仕事が増えるだけでめんどくせえからやらねえみたいな。あの、オレゴン州で僕スピード違反をし、違うな。赤信号を無視をしたのか、信号で。で、パトカーに止められたんだけど、外国人だったせいでめんどくさいからいいわって言われて、あの、無罪放免になったことあるんですけど、あの、外国人捕まえても、別にあの、ちゃんと罰金払うかどうかもわかんないし、で、なんか、手続きしようにも言葉通じねえからめんどくせえみたいなのがあるので、結構あの、外国人って捕まりづらいんですよ。なので、外国人がそのカリフォルニアタイマー捨ててもいちいち捕まえる警察官あんまりいないと思います。今から YouTube やるならどんなネタがヒットするのかな。前に言ったと思うんですけど、いろんな生き物のうんこを食うっていうネタを僕は何度も言ってるんですけども、で、これ絶対うまくいくのにっていう説明を何度もしてるのに誰もやらないっていうね。だから皆さんの本気を僕は見たいです。はい、赤羽駅無人コンビニあるよね。あ、そうなんだ。あ、 LA は施行用合法。ロシア語の北海道振興はありますか？東京五輪の裏で。ないんじゃない？北海道ってロシアの観光客なんてそんな来ないでしょ？ロシアの人もさ、あの、沖縄とかさ、あったかいところは行きたいと思うのね。でも別にさ、北海道行くぐらいだったらさ、モスクワでいいじゃん。だから別にほら、ニセコとかさ、でもオーストラリアの人はニセコ好きなのよ。
なぜかというと、その北半球と南半球で全然違うし、なんかパウダースノーすげえみたいな、雪すげえみたいなのがあるんだけど、ロシアの人雪見てもさ、あ、俺ら毎年4ヶ月以上雪見てますわ、みたいな。半年ぐらい見てますわ、みたいな。なんで金払ってわざわざ雪見なきゃ来なあかんねん、みたいな。ってなってると思うんですけど、万博は黒字になりますか？なりません。かけてもいいです。社会人で今から英語を勉強したいのですが、英検を勉強したいですが、英検ってどうですか？やめた方がいいと思います。英語を勉強する理由が、社会人なので、きっと仕事で使うだと思うんですよ。で、そうすると、外資系に就職するっていう話だと思うんですよね。で、外国の会社って、英検知らないっす。存在は知ってても、英検のじゃあ、準2級、準1級って何とか、1級取るとどれぐらいすごいのとか、わかんないんで、英検取るぐらいだったら、TOEIC とか、ちゃんと世界で通用する資格を受けた方がいいですよ。なんだかわからない国のなんだかわからない資格をこう取って、これ取ったんすって言われて、何それって言われて終わりなんで。なので、はい。英検は避けた方がいいと僕は思います。アメリカで一番楽勝にマリファナ吸えるのはどこ？今、コロラドとワシントン州と、コネチカットかな。まあ、あと、アメリカと国境を接してるカナダが合法なので、シアトルからちょっと上行ったらバンクーバーとか行っても合法なんじゃないですか。オンライン英会話やりまくれば良いですか。英会話がしたいの？仕事で使うんだったら、英会話じゃなくて、ちゃんと英文を読めるようになった方がいいと思いますよ。小説は読みますか？たまに。今は、翔太の詩を読んでいます。翔太の詩が無料で読めるので、皆さん見てください。翔太の詩、漫画、隙間とかで検索すれば多分出てくると思うんで、はい。幼児に英語を学ばせるのはどう思いますか？まあ、いいんじゃないですか？金が余ってるんだったら。なんか、お金もなくてやってるんだったらなんでやってんのって気がしますけど。外資系会社で働く人事の人は知ってるから一概には言えないよ。うん。知ってる人事の人もいるでしょうね。知らない人事の人に当たったら完全無駄ですよ。TOEIC はガラパゴスだよ。あ、そうなんだ。じゃあ、英検の方が TOEIC より使われてるのかな？世界中で。俺も前回読んだわ、翔太の詩。僕前回読んでないんですよ。どこまで読んだか覚えてないんで。それで読んでみようかなと。シミュレーション仮説をどう思いますか？シミュレーション仮説って何だろう？翔太の寿司。知らない？翔太の寿司。あ、知らないんだ。へぇ。英語の本を読みまくればわかるようになる。まあそうですね。はい。デジャブーに悩まされています。新しいことに新鮮味がなく困る。あ、新しいことでも、今まで見たことがあるように感じてしまうっていう、既視感ってやつですね。心の病気か、脳の病気の可能性があるので、一回病院に行かれた方がいいかもしれません。お、仕事から帰ってきたぞ。お疲れ様です。トフルの方がいいんやろ。トーイップが仕事上で使う英語の能力の試験で、トフルっていうのはアメリカの大学に入学、アメリカの大学で勉強するために必要な英語能力チェックの試験なので、大学に行くんだったらトフルで、働くんだったらトーイップって感じじゃないですか。東京で大家さんと直接つながるにはどうしたら？家賃不収入増えて借り主は初期費用一切かからないサービスを形にしたいです。電話すれば？だってほら、不動産貸しますって言ってるところに普通に電話したら、不動産貸す人がいるんだから、その人に話すればいいんじゃないの？ひろゆきさんが今大学生だったらどこの業界に就職しますか？ IT。20代で、サービス当てて、まあ、自分でアプリとかウェブサービス作って、何億円になりましたっていうのって、社会人がやる仕事の中ではまだ IT だけじゃないの？なんか野球選手とかはあるけど、それはどんどん社会人がやる仕事ではないので。で、そのアプリ作るなり、ウェブサービス作るなりで失敗した後でも、そのスキルを使って会社員には流れ込めるので、で、IT 系で就職すると20代で年収1000万とか普通にザラにあるので、20代で1000万もらえる仕事って他で行くとなんかテレビ局とか、
その漫画が好調な出版社とか、なかなかそんなに多くないので、IT の方が楽でいいんじゃないかなと思います。中国のエイズにならない遺伝子操作の人ってどうやって証明するの？別に証明したいかどうかは分かんないですけど、その子供の DNA を出してきて見せればいいんじゃないですかね。親はこうで、で、親、この父親と母親から、まあ遺伝しているんですけど、こういう形の遺伝子になってるんで、これは通常の、その、交配ではありえない形ですよね、みたいな証明するんじゃないですか。デジャブ、病気だったのか。まあ、病気の可能性が、後輩派、テレビ局そんなにもらえるのか。テレビ局は確か20代で1000万いくんじゃなかったっけ。公務員給料上がるらしいぞ。上がってもそんなに高くないからね。SIR からウェブ系行くためには、転職活動。なぜ転職活動って思いつかないんだろうね。今フランスの景気感は住んできてよく感じますか？僕パリに住んでるせいで観光客がほとんどなんですよ。金使うのは。だってその、じゃあ、大通り沿いのカフェで、なんか、飯食うみたいのを、地元の人そんなにやんないからね。だからその、まあ、カフェが多くある通りとか、でもその、なんかサンジェルマン通りとか、その、シャンゼリゼとかのカフェで飯食ってんのって、みんな観光客だから、だからその、店は埋まってて、で、入ってもなんか、テーブルナイスみたいに言われるんだけど、で、それは観光客がすごいお金を落としてるので、景気はいいと思うんだけど、観光業ではない仕事をしている人たちは、そこまで収入は多くなかったりして、失業率も高いので、それで毎週毎週今、こう、黄色いジャケット、ベストを着てデモをするっていうのが起きてたりします。はい。論理力はどうやったら身につきますか？論理力って何だか分かんないけど、最近論破力という本が出たらしいので、それを読めばいいんじゃないでしょうか。はい。仕事中、真面目な人を演じています。仕事中の自分と本当の自分が違いすぎて辛いです。普通です。みんな真面目な人を演じています。はい。真面目じゃない人を演じてる人の方が真面目だよね。基本的に一皮向けば人間みんなクズなんで、そのクズである部分をいかにこう覆い隠してるかなわけじゃないですか。でもその、じゃあ、同僚でブスとか見ると、うわ、ブスだなって思いながら仕事してるけど、別にお前相変わらずブスだなとか言わないじゃないですか。心の中で思ってるみたいな。そういう感じでこう、人間ひどいことを必ずしてると思うんですけど、表に出さないで、こう、社会円滑に回してるっていう。逆に高卒なら、大学に行くかな。中国の遺伝子操作、女の子にしてるのってわけわからない子供できないように選択したとかあるんかな？ごめん、ちょっと日本語がわからない。ひろゆきメイド柿の種を食べたくなる。どうぞどうぞ食べてください。好きなだけ。柿の種、最後に食ったのいつだろうな。柿の種ってさ、なんかあるから食うけどさ、自分で買ったことないと思うんだよね。柿の種って買うことある？なんか、その、なんだろうな。例えば、会社でなんか飲み会とかで、なんか、あ、おつまみ買ってきましたみたいなので、誰かが持ってくるとか、で、柿の種とかあるけど、じゃあ、好きなお菓子として自分が柿の種買って食ったことって僕ないんだよね。あ、おすすめしたトラックボールを買いました。お、いいっすよ、トラックボールは。イエロージャケットのデモ隊に参加しないの？しません。なぜならイエロージャケットを持っていないから。はい。マジかよ、パリじゃん。嘘じゃん。うん。なんかこのジャンを並べて韻を踏んだのかな？イスラエルの経済はかなり伸びますか？その、まあ、イスラエルの人たちと、そこの PLO の人たちっていうのはいつも揉めていて、一触即発の状態なので、その、治安が良くないと経済って発展しないんですよ。要は、すげえいい、じゃあビジネスモデルを作って仕事をしました。本社に爆弾打ち込まれて社長が死にましたってなったらさ、仕事回んないじゃん。なので治安がいいって超重要なんですよ。まあ、ゴンさん捕まったけどね、西さん。大丈夫かな。はい。割烹料理開業、どこの国が良い？中国。
なぜなら中国人はお金を持っているから。道に迷っても他の日本人いるから困らない。別に日本人いなくても人間がいれば困んないんじゃない？ひろゆきの声質って世渡りにかなり得してると思うけど自覚はしていますか？どういうこと？声が高い。声が高いのって得するの？声って低い方が聞きやすいから、得をするという説が割と僕は有力だと思ってて、説得力を持たせるには低い声で喋った方が人間って説得されやすかったりするんですよ。なんか高い声がでキーキー早口で言っててもこううるせえなこいつみたいな。イエロージャケット持ってたらワンチャンありましたが、ありません。いや、デモ隊とかってさ、見てるのは面白いけど参加すると大変だよね。はい。柔らかい声、柔らかい声、硬い声ってなんだ。車何乗ってるんですか？乗ってないっすね。将来は不健康になる前に安楽死尊厳死で死にたいです。簡単にできるようになるのでしょうか？なんか一番簡単に死ねるのは首吊りらしいですけどね。ただね、どこでやるかって話だよね。首吊り、まあ、どんな自殺でも失敗すると後遺症残ってめちゃくちゃ大変なんですよ。今まで聞いた自殺の中で、あ、これ最悪だわって僕が思った自殺のパターンっていうのが、夫婦で、もう高齢者の夫婦で、二人とも車椅子ですと。で、お母さんの方、奥さんの方が、もう手足がほとんど動かない状態で車椅子で、地方が始まってしまいました。で、お父さんの方が、ある程度は動けるけど、もう車椅子ですと。で、もう二人で生きていくの無理だよね、と。で、そのお母さん、奥さんの方が地方保障が本当に始まっちゃったら、もう世話もできないから、それの負担をかけるのは良くないと。なので、お互いに心中しようっていう話になったんですよ。で、これアメリカだったかな？で、銃があったと。なので、お父さん、旦那さんの方が奥さんを撃って、その後自分で撃って、心中をしようっていう決め事をしたのね。で、旦那さんは奥さんを自分の手でまず撃ち殺しました。で、その時の銃の反動が受け止めきれなくて、銃が戸棚の下に潜り込んでしまいました。で、車椅子のおじいちゃんは、その戸棚の下の銃が拾えませんでした。なので、銃で撃たれて死んで血を流し続ける奥さんを見ながら、助けてくれって言い続けて、その近所の人が来て、逮捕されて、刑務所に殺人犯として入ったっていう。その後どうなったのか知らないけど、まあ、ひどいよね。っていう話があるので、自殺って難しいんですよ。はい。なので気をつけてください。はい。で、ちなみに、自殺するぐらいだったら、命かけていいんだからさ、ちょっと面白い死に方をしてほしいよね。例えば、こう、爆弾とか硫化水素とかでもいいんだけどさ、そういうのを巻いて、こう、山口組に突っ込んでみるとか、で、そのなんかさ、社会の普通の人ができないことをやるっていうのはさ、それはそれでその人の生きた価値があるわけじゃん。だからそれでじゃあ生放送しながら、じゃあ YouTube ライブでもいいんだけど、この山口組に突っ込んだらいくらくれるみたいなのやって、で、じゃあ10万円来たら突っ込むわみたいなので、10万円もらって突っ込むとかでもいいわけじゃん。で、別に竹島にじゃあ行きますとかで泳いで竹島に渡るとかでもいいんだけどさ、っていう感じで、死んでもいいんだったら、なんかもうちょっと面白い命の使い方しようよとか僕は思うんですけど、なんか普通に死んでもしょうがなくない？もったいないじゃん。なんか、どうせ無駄に散らすんだったらさ、面白く派手に散らそうよ。っていう思想がこうテロリストっぽいから、あんまりね、大人には聞いてほしくないんですけど、まあこの時間ニートの人と無職の人しかいないので、大丈夫だと思いますけども、はい。山口組を敵に回したな。
少なくとも僕は山口組を味方にした覚えはない。だから最初から彼らは僕の味方ではない。だから敵に回したかどうかで言うと、多分最初から敵だと思う。友達でもないしね。だからそれについて敵に回したなって言われたら、うん、そうだよなと思う。はい。あ、ビール代ありがとうございます。500円高いな。おならが多いのですが、うまくごまかす方法や、おならに寛容な国などあれば教えてください。あ、僕もね、結構おならするんですよ。で、あのね、おならをして、その、すかしますよ。音出しませんよ。音出すと犯人がわかるんで。ただ、日本って会議室狭いじゃん。すかした時って犯人わかんないのよ。で、多分、その、会議室いる人、うすうす僕がやったなって気づいているんだけど、確証はないじゃん。で、あれ、おならしました？って突っ込める人ってもう仲のいい人だから、基本それなら笑い回しになるんだけど、基本誰も突っ込めないのよ。なので、みんな疑心暗鬼になってる状態で、あれ、なんか臭くね？みたいな顔をしとくと、僕も犯人じゃないと思ってくれるので、そうするとこう、みんなが疑心暗鬼になって面白いっていう。これエレベーターとかでもできますよ。はい。そうやって人生楽しんでみてください。ビール代500円いただきました。ありがとうございます。神風特攻と自爆テロって同じなん？神風特攻隊の場合は、本人も望んでいて、命令があった時にやるのが神風特攻隊で、で、昨今の自爆テロって、命令はないんですよ。勝手に自分たちで自殺するんですよ。要はテロをやれって言われてるんだけど、自殺してテロをやるとは言われてないのよ。ただ、やり方が悪かったり、自殺テロっていう手段を選んで自殺テロになってるんだけど、要は日本軍が世界中というかアジアの人たちがなぜそんなに怖がるかっていうと、お前自殺テロしてこいって言われたら、わかりましたって言って自殺テロすんのよ。神風特攻隊ね。あとは人間魚雷とかもあるんだけど、それって世界中の軍隊で成功したとこないのよ。志願して、死ぬかもしれないミッションに行く人っていうのはいるの。なので、こういうミッションがあるけども、行けるやつ手挙げろっつって、俺行きますっていうのは世界中の軍隊ある。でも、お前行ってこいって言われて、わかりましたって言って自殺してくる国って、今のところね、旧日本軍しかいないのよ。なので、そういう意味でいくと、神風特攻隊はかなりすごい。ただ、これは自慢できることかって言われると、僕はどうなのかなとは思います。教育の賜物や、そうだね、同調圧力。家族のため、そうなんだよ。これね、家族のためって言ってね、みんなね、信じちゃうんだよ。神風特攻隊で死のうか、回転に入って死のうが、家族は変わらないよ。あなたが死のうが生きようが。あなたにはそんな影響力はない。だってさ、神風特攻隊で仮にじゃあ戦艦に当たったとしてさ、じゃあ一個戦艦倒したとして、日本対アメリカの戦争でさ、アメリカに勝てたか？勝てるわけねえよ。もう日本対アメリカが戦争して長期戦になったら勝てないっていうのは結論は出てたのよ。戦争する前に。海軍の賢い人たちがいろいろ調べた結果、明らかに資源の量で勝てないと。だって石油もないし、鉄もないし、で、同盟国も少ないと。なので、長期戦になればなるほど、もう日本は絶対勝てないと。なので、やりようとして、一番最初にハワイぶっ込んで、で、やべえ、日本ちょっと強いかもって思わせた状態で、和解に持ち込むっていうのが、一番いい条件だよねっていうのが、当初の目的だったのよ。で、戦争始まった途端に、こう、真珠湾の攻撃をして、で、攻撃大成功。よし、これから和平につなげようと思ったら、アメリカの国土が攻撃されたっていうことで、アメリカ人ガチ切れしちゃって、絶対日本潰すみたいな、もう和平とかねえから、みたいになって、もう全面戦争で、あ、これは勝てねえなーっていうのは、軍隊の人たちは分かってました。なので、神風特攻隊とか、皆さんがね、国民の人たちが一生懸命勝てるまで贅沢しませんとか、兄弟とか息子とか戦争に行くみたいなことになったとしても、最初から勝てないことは分かってました。はい。なのでね、無駄死にするぐらいだったら逃げろって僕は思います。はい。そうなの？意味ないの？うん、ないよ。だってさ、石油足りないんだよ。
さ、その飛行機動かすにしろ、船動かすにしろさ、もう石油がないとどうしようもないじゃん。その石油がないんだよ。勝てるわけないじゃん。どうすんのって、まあ、現代の僕らが見たら、そう見えるから、その当時の人たちはまだ分かってなかったかもしれないんだよね。そのなんか石油に代わる何かが見つかるかもとか、なんか石炭で飛行機飛ばせるかもみたいなのがあったかもしれないけどさ。で、最終的にさ、飛行機に対してさ、竹槍で落とすみたいなこと言ってるわけですよ。史上一機でも竹槍で落ちた飛行機があるかっていう話なわけですよ。そのなんか、じゃあ、室伏さんとかでもさ、槍投げてもさ、飛行機には当たらないわけですよ。せいぜい2、30メートルですよ、高度。飛行機って数百メートルのとこ飛ぶわけじゃん。もう絶対無理って、なんでみんなわかんないのって言ってるんですけど、でも未だにわかんない人いるんですよね。はい。基地占領して石油売買よ。そうそう。なので、アジアでインドネシアとかを抑えたりっていうので、割と戦地を広げてったんですよ、日本は。で、東南アジアの戦地を広げていった結果、その広がっていった戦地に対しての補給網っていうのがなくて、結局その補給がない状態で、お前ら自給自足で戦えって言って、そんな無理だわって言って全滅みたいなのを結構やってたんですよ。あと最近読んだ話で、ベトナムの戦線で、あれ、パールハーバーじゃねえ、インパール作戦で大失敗したところのやつで、で、あれもなんか、その兵隊の人たちが食うものもなくて、資源もない、その食べ物とか、武器とか弾薬とか、石油とかなくて困ってるんですけど、そのなんか、ベトナムの山岳地帯の割とリゾート地に、なんか娼婦とかを連れてって、芸者さんとか連れてって、その幹部の人たちがなんか豪遊していたっていう話が出てたりして、日本ってそうだよねって、はい、これね。読み方わかんないんだよね、このサンクマさん。この、ムタグチさんでいいの、この人。読み方わかんないんで、ひらがな付きで書いてください。っていう、その、幹部の人たちは割と美味しい思いができるので、戦争を続けようと思うんですよ。なので、幹部の人たちは戦争を続けたい。で、トップの人たちは戦争を勝てないのは分かってる。ただ、それ言うと困る。なので、国民だけがこう戦争して、どんどん冷えして死んでいくっていう。でさ、じゃあアメリカ軍にさ、日本負けたわけじゃん。で、占領されたわけじゃん。で、占領された後死んだのって、A 級戦犯、B 級戦犯って言われる偉い人たちなのよ。でさ、戦ってる時って、アメリカ軍に負けたら、自分たちの家族が皆殺しにされるっていう情報を信じたわけじゃん。でもさ、アメリカ軍に負けてみたら、皆殺しなんか全くされないわけですよ。だってアメリカもさ、いちいち庶民のさ、おばちゃんとかの命取ってもしょうがないじゃん。で、国を占領するっていうことは、そこで生産されるものだったり、お金だったりが欲しいわけだから、おばちゃんには働いて欲しいわけですよ。働いて農作物を作ってもらって、その農作物を売っ払ったお金が欲しいわけじゃん、アメリカは。だからさ、占領した国の国民を意味なく殺すとかやらないんですよ。まあ、ポルポド派とかやるんだけど、あと純血政策を持っている国とかやるんだけどね。基本そうじゃないから、結局だから戦争に負けてみて分かったのは、国民は無事である。で、戦犯って言われて死刑になったのは偉い人たちで、あ、要するに偉い人たちの命を守るたちに、国民は死んでたのねっていうのが事実として分かったっていうことなんだけど、未だになんか戦争してもいいみたいなことを言う人いるんだよね、この時代に。だ、その、政府の人たちはさ、他の国から攻められたら、まあ政治家が無職になるかもしれないし、その戦争を支持してた人は死刑になるかもしれないから怖いっていうのはわかるんだけどさ、国民戦争してもいいことないよ。満州油田掘れたらワンチャンあった。結局でも満州を維持できたかっていうと難しいんじゃないかな。その当時中国って、まあ世界中の国がそのイギリスだったりフランスだったりがその中国のところ一部こう取ったりっていうのがあったので、なので満州で日本だけがうまくやったとしても多分そこを連合軍に落とされるか満州で独立しちゃったんじゃないかな。満州独立っていう話もあったんですよ。満州の人たち、まあ満州に割と優秀な
な石田さんだっけ、石っていう漢字のある割と優秀な参謀の人とかが満州にいて、でそこでその兵隊作ったりとか軍隊作ったり、その町をちゃんと作ったりとか、そのあのそれなり産業として満州を回るようにしたので、これ満州国として独立しちゃってもいいんじゃねっていうぐらいにまでなったんですけど、その後日本人を追い出せっていうので中国のゲリラとかが頑張っちゃったりしたので、まあ満州独立国っていうのはなかなか難しい。あ、そう、石原漢字、そうです、それなんか皆さんニートのくせに漢字詳しいね石原漢字のさ字とかさ書けなくね、これどうやって変換してんの、石原漢字って打つとこの漢字って出んの、通常にさこの漢字ってさ書くことなくね、ちょっと書いてみていい、かん、え、かん、変換が出ない、あれ酔ってるせいでひらがなが出ない、漫画ジパング見てたしな、あ、そういうこと、メモ帳を開いて、漢字。あ、いた !7 番目にいた。すごいね。これ何？日本の IME すごくね？石原漢字なんてさ、人生で書く機会ないよ。今までの人生でさ、石原漢字なんてさ、書いたことあんの？何のために使うの？え、必要これまあ今僕必要だったし、皆さんも必要だったんだけど、人生で石原漢字って書く機会ないでしょ？すごいね、よくできてんね。へぇ。Google 入力ですぐ出る。そうなの？ Google すごいね。Google 何？石原漢字に書いてほしいの。この500円の人が、あ、メッセージ削除されたかわかんねえんだ。はい。日本にはスパイ防止法がないそうですが、本当でしょうか？はい。政府内にスパイがいて、内側から腐ってる可能性は、ゼロではないと思うんですけど、日本って、スパイというか外国人が日本人のふりするのがものすごく難しいんですよ。アメリカって移民の国なので、その、まあ、鉛のある人だったりで、その、じゃあ、人種で行くとその黒人系の人がいます、白人系の人もいます。で、アジア系の人もいますと。で、その、ドイツ系の家庭出身の、白人の喋る英語と、じゃあ、イタリア系の家庭出身の白人の喋る英語も違うし、南部の喋る英語も違うし、黒人さんの喋る英語も違うしっていうので、言葉を聞いても、外国人なのかアメリカ人なのかわからないんですよ。でも、外国生まれで日本語喋ってる人って、僕多分 100% 見分ける自信あるんですよ。まあ、聞き分ける。要は、元々のネイティブの言語が日本語以外で、日本語を学びましたって言ってる人って、絶対どっか違うのよ。だ聞けば、あ、この人日本語すごくうまいけど、でも、あ、日本語お上手ですねってなっちゃうのよ。聞き分けできなかったレベルの人って僕今んとこいないんだよね。で、モーリー・ロバートソンさん。あの人すげえ日本語うめえと思って、あの人ハーバード受かってみたいな人なんだけど、あの人さ、やっぱ日本育ちだったのよ。だから、あ、すげえ日本語うめえと思ったら、日本育ち、ああ、そっか、そりゃそうだわ、みたいな。で、まあ、宇多田ヒカルさんとかね、両親日本人だからね。なので、だセイン・カミューもうまいのよ。すごくうまいんだけど、やっぱりどっかに、その、外国人なまりが入っちゃうのよ。っていう感じで、実はね、日本人は、その、スパイがすごく難しいせいもあって、スパイ防止法がなかったとしても、なんとかなっちゃったせいなんだよね。それでスパイ防止法がないんだけど、ただ僕は作った方がいいと思いますよ。はい。要はその国が漏らしちゃいけない機密っていうのを漏らしたり外国に持ってったとしても何の罪もないっていう、それはさすがにまずいでしょうっていうふうに僕は思うんですけど、でもなんかスパイ防止を作ろうっていうね、法律をね、日本の政治家はね、法案作らないんだよね。あれだから政治家にとってはない方がいいって話なんじゃないかな。例えばさ、中国ってすごいお金持ってるじゃん。で、じゃあ中国のいろんな人が政治家には接触してきますと。で、まあなんかいろんな形でさ、便益を図ってくれてさ、でこれどうなんすかねみたいなのを聞かれた時にちょろっと言っちゃったりとかあると思うのよ。っていうのの権利を多分政治家は手放したくないんじゃないの？
だからそのスパイ防止法みたいなの作んないんじゃないかなと僕は思っています。なので日本になぜスパイ防止法がないのでしょうかっていうのは、政治家が作りたくないからっていうのが多分理由だと思います。厚生年金の貯蓄が2033年なくなるそうですが、国民年金だろうが厚生年金だろうが、やはり若者は損するのでしょうか。はい、損します。高齢者が、まあ、選挙に行く人が多いのもあるし、来年から50歳以上の人が、女性の半分が50歳以上になったりとかなので、基本的に高齢者の人に有利な法案しか作られないので、若者は損し続けると思います。なので、これはどうしようもないです。はい。35歳会社員です。LPIC101102が必要なレベルの社内 IT サポートに移動になりました。これから Linux の仕様ってあるんですか？まずこの LPIC101 を知らんけど、Linux の需要というか、その Linux でも FreeBSD でもいいんですけど、Unix 系のサーバーの需要がなくなることはないんじゃないかな。結局その、ウェブサービスだったり、その、じゃあ、社内のインフラやりますって言ったら、まあ、Linux だか FreeBSD だか Mac だか知らんけど、まあ、とりあえずそれ系のものを使うわけですよ。で、まあ、Linux のシステムかけるんだったら、基本的には FreeBSD もほぼほぼ一緒なんで、なので、需要は多分 Windows より長いかもしれないですね。はい。なので、サーバー周りが得意になっておくと人生お得ですよ。ネット返して金を稼ごうと思ったけど、名前って結構簡単に一般バレしそうで怖い。フーイズとか口座名とか、もはや本名でやった方が早いのかな。あなたの名前とか、全く皆さん興味ないと思うので、全然気にしなくていいと思いますよ。なんだろう、すげえ悪いことするなら別ね。悪いこと本名でやると後々その、ググられると困るから、別に普通に仕事するんだったら本名を使えば、あと結構本名を使わなくてもなんとかなりますよ。例えば銀行口座の場合って法人作ると個人名出ないじゃないですか。でサービス担当者の名前って芸名でもいいんですよ、偽名でも。なので通販やる場合ってその住所と名前書かなきゃいけないんですけど、名前は偽名とか芸名でいいんですよ。その住所で、その名前で郵便物が届けば。で、送り先の銀行口座は株式会社なんちゃらっていうのにしとけば、実は本名書かなくてもいけます。はい。というところでちょっと新しいビール取ってきてもいいですか？はい。ニートの皆さん同士の雑談いかがですか？まあ、ただニートって確かあれ、35歳までとかなんだっけ？なんか年齢制限あるんで、年齢超えちゃった人はニートですらないっていうね。ただの無職っていう。愛してるって言ってくれ。はい。ブレーダー叩きってやつ。ニートが金持ちになるには、別にニートかどうかと金持ちになるかどうか関係ないので、どう金を稼ぐかじゃないですかね。で、僕が最近ありだなと思ってるのが、ニートの人って人生捨ててるじゃないですか。なので、要するにさ、今のまま言ってもニートで、今後不幸しかないと思っているのであれば、自己破産してもいいわけじゃないですか。なので、FX に全財産をめちゃめちゃレバレッジかけて一発かけてみてください。例えばその円とドルで、円が高くなるのかドルが高くなるのかで、要は2分の1なんですよ。上がるか下がるかで。で、レバレッジかけまくって、かけて、損したら、もう、今まで通りの無職です。で、得したら、ワンチャンでお金入ります。で、損したらもう逃げ回ってください。自己破産するなりなんなり。それ自己破産できるの？ギャンブルはできないんですけど、FX はギャンブルでないって言い張るっていう手があって、弁護士さんに相談してください。なので、弁護士さんに自己破産の代金として、頼めるぐらいのお金は必要です。はい。あと、生活保護が取れるしね。企業、ほら、お金なくなったら生活保護があるから、最終的にはその、失敗してお金なくなりましたって言ったら、生活保護を取ってしまうと、今後、お金の心配を一生しなくていいっていう、夢のパスポートが手に入るっていう。だって、毎月さ、生きてるだけでさ、お金もらえるんだよ。生活保護って。すごくね？で、
ほら、あの、医療費とかもかかんないしさ。で、年金も払わなくていいんだよね。生活保護。超お得じゃね？だから僕多分ね、あの、若い頃バカだったから、20代だったら、ワンチャン FX やったと思うんだよね。次のものは、サンステファヌスっていうビールです。なんだかわかんないですけど。後ろのランプシェードがだんだん帽子に見えてくる。遅い！その話はね、もう1時間前にしたから。はい。あれ、なんかどっか質問が飛んだ気がする。まあいいや。ひろゆきさんにとって人生とは、ああ、なんかね、多分ね、30分か1時間前ぐらいに書いた。生活保護通らないと思う。もうなんで通らないんだろう。財産持ってるから。したらその財産を食い潰せばいいんじゃないですか。きちんと、あの、財産がないって証明できれば生活保護は大体取れますよ。あの、要は、その、親とか親族に知られたくないみたいなになると難しいんですけど、で、そういうのがなくて、もうあの、誰に知られてもいいっす。俺生活保護になるっす。あの、毎月金欲しいっすって言うんだったら、あの、どうぞどうぞと。どれだけ知らせてくれても構わんし、財産も全部処分しますよと。っていうのをちゃんと言えば取れますよ。生活保護。前にひろゆきさんが海外の人は借金踏み倒すって言ってたと思いますが、海外の人は FX でワンチャンで勝負して負けたら踏み倒すってことしたりしないんでしょうか？するので、FX の会社がそんなに儲かったりしないんですよ。他の国は。だからほら、あの、プロミスとかさ、個人消費者金融ってあるじゃないですか。他の国あんまりないんですよ。みんな踏み倒すから。で、日本人はあんまり踏み倒さないから、ああいう商売が成立するんですよ。生活保護になってパチンコは良くないと思うよ。なんだろうな。ちょっとややこしい話になるかもしれないんですけど、僕生活保護自体は賛成なんですよ。で、なんでかっていうと、あの、その人が何か自分でできることっていうのを見つけたり始めるのには、ある程度の安定した状態の経済的だったり、精神的に安定した状態が必要だと思っていて、で、それって生活保護さえ取れば結構いけるんですよ。だって家賃も出るし、食い物も出るし。で、そこの時間で、じゃあ、なんか人の役に立つものをしたらいいなとか、その、これ面白いんじゃねえとか、見つけて始めるっていうのができるから生活保護が大事だと思ってるんですけど、パチンコみたいなところに行ってずっとお金を消費し続けてると、そのせっかくの時間とお金っていうのが失われてしまうので、そこの将来何か作れるかもしれなかったっていう未来を失うと思うんですよ。なので本当に損するからやめた方がいいと思いますよ。生活保護取りながら働いてる人だけどバレないのかな？あ、通報すればバレますよ。なんだろうな。その本当に無能な人って世の中にはいるんですけど、結構その、有能か無能かって微妙なラインで、あの、たまたま運よく何かをやってた人っていうのが、結果としてうまくいくっていうことがあるので、なので、暇な人ってそうなる可能性が高いんですよね。だ例えばまあ、僕今、生放送でこう、わーってやってますけど、こう、まあまあ、それなりにじゃあ、名前があるから人が来てしまうっていうのはあると思うんですけど、じゃあその、10年前にニコニコの生主みたいな人とか、YouTuber って呼ばれる人たちとかって、ただの大学生とか、ただの若者だったと思うんですよ。でも、毎日こう動画をなんかなんとなく上げ続けて、全然金にならない時代があったと思うんですけど、その結果、割とその知名度が上がって、で、なんか仕事が来るようになって、それで食えるようになりましたみたいな、あるわけじゃないですか。でも、多分パチンコとかやってたら動画作る暇もないし、動画を作るためのその機材を買うこともできないし、で、本当にね、あの、人生損すると思うんだよね。ほら、みんな死ぬじゃん、いつかは。で、時間は限られてるのですよ。とはいえ、暇つぶしでゲームをしてる僕が言うのもなんなんですけど、なんだろうな、例えば、リンカーンっていう人って、あの、3回ぐらい議員選挙落ちてて、
何回か破産してんだよね。で、あの、アンパンマンの作者の柳瀬さんもなんか60ぐらいからいきなり上がったりしたんだけど、あのね、人間ね、いつ成功するかわからんのですよ。で、もちろんね、成功しないまま死ぬ人が大勢いるんですけど、で、だから、生アポをもらいながら成功しなくて死んでいくも、まあまあ仕方ないと思うんだけど、ワンチャンさ、成功してる人がいるんだから、それを目指した方がいいんじゃねっていうふうに僕は思うのですよ。なんだろうな。これワンチャン当たるかもって思って、毎日何かをしていくのって結構楽しいんですよ。例えばさ、僕がじゃあさ、掲示板っていうのを作った時も、別にそれがさ、なんか、そんなにお金になるとか思ってなかったわけですよ。なんかどうなるかわからんけど、とりあえず面白いと思ってやってたわけで、その、とりあえず面白いと思うしょうもないことを毎日続けるっていうので、でもそれがちょっとずつ大きくなったり、なんかいろんなリアクションがあったりして、で、それに対処していくうちに、なんかそれだけで食えるようになっちゃったりするわけですよ。っていう感じ？わかる？わかんない？なので、その、せっかくの自由な時間とお金があるんだったら、それを本当に無駄にしてしまうと、あの、悪化しますよ。悪化？うん。なんかね、なんだろうな、無駄に見えるようなことでもやり続けてること自体が面白いっていうのと、それをや、例えばさ、毎日絵描いたらさ、やっぱりちょっとずつ上手くなるんですよ。で、ちょっとずつ上手くなるっていう成長自体が面白かったりするんですよ。なので、何か一つのことを続けるって、それ自体が自分に残るものがあったりして、それ自体が楽しかったりするんですよ。例えばじゃあさ、YouTube ずっと毎日見てる人がいるとしましょう。このグルーヴさんみたいな。で、そういう人たちもさ、でもさ、最初の3秒ぐらい見ると、この動画面白いなとか、つまんないなとか、神秘感が結構生まれるようになると思うんですよ。だから僕、映画の予告編見ると、面白い映画かつまんない映画か大体わかるし、大体当たるんですよ。っていう感じで、その、割とそういうセンスだったり能力が何かを続けていくと磨かれたりするんですよ。これね、別のところで話をしたかな。何回か話をしてる話なんですけど、友達のニート、あの、弟のニートの話で、あの、武器をの名前をつけるのが優秀だったニートっていう、その友達がいて、弟がニートなんですけど、ずっとゲームやってたんですよ。まだソシャゲがない時代かな。あの、MMO って言われるようなネットワークのゲームをやってることが多かった人で、で、そういうゲームって、まあ、アイテムとか武器とかっていろいろ出てくるんですけど、で、そういうゲームいろいろ詳しくなりましたと。で、なんかね、どっかの会社のカスタマーサポートかなんかのバイトを始めて、で、そこでそのなんかゲームが、なんかその会社でやるよみたいな時に、その人が武器の名前をつけるセンスが異常にいいということに周りが気づいてしまったんですよ。だから例えばさ、2回攻撃をするっていうことは、ハヤブサの剣って書くとさ、あ、これ2回攻撃する武器だってわかるじゃん。で、例えば、あの、じゃあ氷の巨人みたいなやつにダメージが入りやすいんだったら、あ、それ炎の斧っすね、みたいなさ、なんとなくの文脈っていうのがあるんですよ。そのゲーマーしか知らない文脈が。でも、そういうのに精通してるから、その、この武器を持ってると、このだ、そのモンスターに対して特殊なボーナスが入りますよ、みたいなことを説明しなくても、武器の名前だけで説明こと足りちゃうのよ。っていうのが、あの、他の人にはない能力なのよ。でもそれってさ、普通の人能力だと思わないじゃん。でもそういうのが、あの、状況とか会社によっては能力として強化されるっていう。借金を返せなくなったら利息だけ返しといたら大丈夫かな？何年も塩漬けできるかな？元本減らないんだったら自己破産した方がいいですよ。だって総額を考えたら損だもん。いや、結局、その、借金を負ってるっていうふうに思い続けることってめちゃくちゃストレス溜まるんですよ。要は、毎月毎月お金を払わなければならぬとかっていうのをずっと意識し続けるわけじゃないですか。で、元本減ってくんだったら、その元本って元々のお金ね、100万円借りました。で、
年間じゃあ 10% 利子ですって言って、じゃあ年間に10万円払ってれば利子だけ返していて、でも100万円の借金残り続けるじゃん。で、それってさ、10万円だけ払ってると確かに借金返してないけど暮らせるんだけど、でもさ、100万円の借金を持ってるんだってずっと思いながら暮らさなきゃいけないから、なんかあるたびに、まあでも借金あるしなとか、あ、これでも借金返さなきゃいけないからちょっとお金貯めなきゃいけないなとか、借金に関して考える時間っていうのが結構人間多くなっちゃうんですよ。多くの人間って、まあ日本人って不安になるものをリピートする能力が異常に高いので、その借金みたいな不安要素を暇な時にいちいち思い返しちゃうんですよ。なんか漫画読んでる時とか映画見てる時とかテレビ見てる時とか電車乗ってる時とか、別にさ他の楽しいこと考えればいいんだけど、借金のこととか考えちゃうんですよ。でそれってさ、人生の中で物事を考えられる時間とか回数って限られてるのに、借金のこと考えるのって超損じゃん。なので元本返せるんだったら、まあ何年か後に返すから、まあまあいいんじゃねってなるんですけど、元本返せないんだったら自己破産した方がいいです。自己破産してもそんなに困んないよ、多分。ソシャゲ課金使ってください。おお、まあ使いませんけどね。ひろゆきさんは美女やイケメンだったとしても2チャンネルを作ってたと思いますか？いや、イケメンだったとしても作ってると思うけど、女の人だったらどうだろう。多分こういう生活をしてなかったから、プログラム書くみたいになってなかったかもね。僕若い頃よく厚着をしてたんですよ。夏でも必ず上着を持ってくし、冬だけ結構厚めのコートを着てたりして、で、なんでかっていうと、基本的に僕、どこでも転がって寝れる服っていうのを着てたんですよ。なので、最近はその彼女が買ってくる服を着てるので、あんまないんですけど、基本的に僕、地面に転がっても大丈夫な服しか買わないっていう、そういう感じの服しか持ってなかったんですよ。なので、酒飲むと公園とかで寝るみたいな。で、やっぱね、美女だったらね、その生活できてなかったと思うんだよね。だってほら、世の中ってさ、公園に美女って転がってないじゃん。だから多分ね、美女はね、公園で転がれないんだと思うんだよね。なので、多分そういう生活できなかったと思います。はい。外資系コンサルタントやコンサルという仕事についてどう思いますか？別になんか、外資系かどうか関係ないんじゃないの？コンサルっていう仕事があって、コンサルをするっていうだけの話だと思うんですけど、外資系にこだわる理由はなんかあるのかな？別に日本産のもありますよ、コンサル会社って。挫折したことはありますか？結構してますね。だからなんか、このプログラミング言語を覚えてみようとか、あと昔絵を描けるようになってみようとか、あと楽器をやってみようとか、割といろいろやって挫折したものがありますね。あ、メンタリストの大吾さんは表情読むのすごいうまいですよ。あの人優秀。いつも思うけど、つまみはないの？ないの？何のつまみ？理想が高いのはどうしたらいいんだろう？もう20代です。こんなのに今になって直せるんだろうか？直さなくていいんじゃないですか？理想が高いことと、理想が高くて理想に近づいてないことにストレスを感じることって別のことなんですよ。例えばじゃあオリンピックの金メダルが欲しいって思って頑張り続ける人って理想が高い人じゃないですか。でも一部の人はそれを実現するんですよ。なので理想が高いことは間違いではなくて、理想が高いので理想に向かって頑張るっていうので結果としていろんな実力がついてくるって全然いいことなんですよ。ただ問題は理想が高いというせいで、その自分がちょっと低いところにいることに耐えられなくて、そこにストレスを感じたりしてそのダメージを受ける人っていうのがまずいんですよ。なので理想が低くて自分が満足できる方がいいよねっていう人もいるんだけど、理想が高い状態に対してダメージを受けない人であれば全然問題ないので、どちらかというと理想が高いことが問題なのではなく、理想が実現できないということに対してストレスを感じるっていうのをなくした方がいいんじゃないでしょうか。好きな人の前だと口元が開くらしいですね。なんか興味を持ったり、なんか好意的な時に口元が開くって大吾さんが言ってました。ゾーン状態に入りますか、またはどんな時に入ってますか？ゲームやってる時と映画見てる時かな。
ゲームは短時間でゾーンに入れるので割と面白いです。はい。才能のあるやつは自然とできている。何が？シルクロード事件がめっちゃ面白いんですけど、アムヌサイトって技術的にはどれくらいすごかったんですか？シルクロード事件って何すか？僕わかんないっす。教えてもらえれば。ギターに挑戦したことありますか？あります。20代の後半ぐらいで、家のゴミ置き場にギターが落ちてたので、拾って、たまに練習しようと思ったんですけど、全く練習せずに、飽きてしまったっていうのがありました。はい。ダメージ受ける人はどうすればいいの？その、自分の理想と理想の状態に自分がなってないことにダメージを受ける人なんですけど、なんだろうな。当たり前だと思うんだよね。例えばさ、なんかじゃあ、僕がプログラムやります、これ書きますって言った時もさ、何か実現したいことがあって、で、まだ実現はできてないわけじゃん。なので、基本的に何かやりたいことがあるときって、実現できてないのが当たり前なんですよ。で、それが一歩一歩進んでるかどうかが重要で、で、こういう感じの速度で進んでいけば、まあ、いつかたどり着くよねっていう、ちょっとずつ上がってるかどうかの実感が大事なんですよ。なので、まあ、その人の理想が何なのかわかんないけど、そこに対して一歩一歩ちゃんと進んでるなって実感できるような何かをしてるかどうかで、それをしてないから問題なんだと思うんですよ。で、すればいいんじゃないのっていう。だその何かをしてなくて一歩一歩進めてないからストレスを感じるわけで、じゃあ一歩一歩進んでるって感じるのは何なのかで、なんか漫画家の例をよく出すのは何だか自分でもわかんないんだけど、漫画家になりたいですと思ったら、売れっ子の漫画家になりたいです。っていうことはさ、多くの人が自分の漫画を見て買ってくれるとか評価してくれるっていうのが必要なわけじゃん。したら、まず最初のな、漫画描くことだよね。漫画描かないで、漫画家になることはできないから。で、そうすると、じゃあ、作品1個しかないですっていう漫画家と、作品100個ですっていう漫画家あったらさ、要は評価される可能性100倍多いわけですよ。じゃあ1個しかなかったらそれがつまんなかったら終わりなんだけど、100個あったらさ、1個ぐらい面白いのあるかもしれないじゃん。なので、いっぱい作るって結構重要で、ピンクレディの作詞をやっていた悪友さんの話ってしたっけ？ピンクレディだったり、アマチュマリだったり、その1980年代に、割と作詞でビデオヒットをめちゃくちゃ出した悪友さんっていう作詞家の人がいたんですけど、で、あの人が、なんでヒットする作詞をいっぱい作れたかっていうと、年間になんか200個くらい音楽の作詞の仕事してたんだよね。で、さすがに200じゃねえか70だったかな。まあいや、どっちか忘れたんだけど。で、それぐらいやってると1個くらいヒットすんだよ。で、そうすると年に1個でもヒットしてると、毎年毎年ヒットを出してって、あの人すごいってなるのよ。でもその70だか200とか出してると、それは1個くらい当たるのよ。で、なんで当たるかっていうと、例えばじゃあ、こういう、じゃあ、夏の可愛い感じっていうのを出してみた。全然外れた。じゃあ、秋の爽やかな感じっていうのはどうだ？やってみた。外れた。みたいなので、自分でここどうだろうっていう球を投げて、そこが外れたら、じゃあこっち投げてみようっていう試行錯誤ができるんだよ。で、そのトライ&エラーを年間70回とか200回とかやってると、やっぱ大体こう打率が上がってくるのよ。だから最近はじゃあ引きこもりで寂しがってる人が多いとか、じゃあなんか寂しくて震える人が多いってなったら、寂しくて震えるっていう歌詞を書いてみようみたいなのだと当たったりするの。なので、試行錯誤とトライアンドエラーを多くやればやるほど成功の確率は上がるので、まず、打席にいっぱい立って物をいっぱい作るといいんじゃないでしょうか。心とか幸せって近代が作り出した妄想って考えがあるけれど、幸せが近代の妄想だよね。もともとは人間って大体宗教に縛られていたので、宗教的に正しいことをやってると、それで幸せを感じられたんですよね。で、別に自我というか、自分自身こうありたいみたいなのってなくてもよくて、昔は。キリスト教徒だったら、キリスト教で正しいと言われている行為をし続ければ、で、それで全然幸せになるし、来世も幸せだし、よかったね、みたいな話だし、来世は、インドの方か。っていう感じで、宗教に言われたことを信じてやり続けるっていうのが幸せを感じるっていうのがあったんですけど、最近はなんか自我とかなんか自分で何かを成し遂げるみたいな、なんか人間ってユニークで、その人なりの何かをして社会に傷跡を残さなければならぬみたいな価値観を持ち出したのって近代のことなので、余計辛いんじゃないかなと思うんですけど、
こんにちは、初見だよ。はい、ありがとうございます。落合陽一かよ。これなんでこの話ができたんだろう。狩猟民族とかそんなもの気にしないもんね。まあね、今日はマンモスが取れたから超絶幸せっていうだけであれば、別になんか自我とか自己実現とかないよね。人間はどうやって幸せを定義してると思う？幸せを定義しているのは人それぞれなんですけど、社会的動物なので、社会にとってこれが価値があるよねっていうものがあった時に、それが満たされてないと不幸だと感じたり幸せだと感じるので、その社会において何を満たすべきかっていうルールによるんじゃないかなと。最近どっかのブログで見たんですけど、アフリカに行ってる日本人の女の人の話で、なんだろうな、例えて言うと、黒人の顔の見分けがつかない日本人って結構多いんですよ。で、例えば僕南アフリカに行って話をすると、あっちの人って、その南アフリカ系のその黒人と、じゃあそのナイジェリアから来た人とか、その、じゃあコートジボワールから来た人ですとか、その人種とか民族って見ると、いや、全然違うじゃんっていうぐらいわかんない。で、日本人って韓国人と香港人と中国人と日本人の区別がつく人って結構いるのよ。インドネシアとかカンボジアになるとちょっと違うんだけど、で、香港と韓国と、中国と日本って、他の国の人から見たら、全員一緒にしか見えないの。でも日本人が見ると、このファッションをしてるタイプは韓国であるとか、この化粧は中国であるとか、結構わかるの。で、っていうぐらい、他の人種から見ると、結構見分けってつかないのよ。で、その話戻して、アフリカに行った、その、日本人の女の人の話で、その人、日本人の見分けがつかない人で、自分の写真と石原さとみの写真を見て、どっちが可愛いっていうのを見せたら、区別がつかない。要は石原さとみだろうとその人だろうと大して変わらんと。っていうぐらい、美醜って、その人の、元々の持ってる知識によるのよ。なので、美人だとか醜いだとかって、その日本人っていう同質なコミュニティの中にいると、すごい細かい差のように見えるんだけど、実際問題は他のとこ行くと、大して問題にはならないんだよね。なので、ブサイクだと思う人は、割と外国行くといいですよ。外国行くとなんか、すげえブサイクな人がよくモテてるんで、特になんだろう、エキゾチック系な顔してる日本人。一重で、なんだろうな、目が細くてそのアジア的な顔してる人って割と他の国行くとそのエキゾチックだからモテるっていうのがあって、日本人だとその10段階で行くとまあ5か4かなみたいな子が割と他の国行くとモテたりするので、日本でそんなモテないんだったら他の国行った方がいいっていうのはあります。はい。アフリカに行けばいいのかい？いや、アフリカに行けば何でも解決って話じゃないと思うんだけど、その日本人の中で評価されてないもの、日本人の中で価値が低いと思うもの、日本人の幸せっていうのと、他の国の考え方と幸せって違うので、その日本人的な価値観が合わないんだったら、他の国に行った方が幸せになる確率は上がるんじゃないでしょうか。佐々木希は区別つくよね。つかないんじゃないかな。例えばさ、ハリウッド女優のすっぴん写真バーって並んだやつとか見たら、誰が誰だか分かんない人多いと思うんだよね。そんな感じで、割とその、他の人種って結構みんな適当なんですよ。例えばさ、犬飼ってる人って、犬の顔分かるんですよ。だから、マルチーズ飼ってる人って、他のマルチーズがバーっている中で、自分の飼ってるマルチーズはすぐに分かるんですよ。でも、僕絶対分かんないんですよ。全部マルチーズにしか見えないから。なんか犬一人一人顔が違うとか言われても、いやいや犬やんしか思わないんですけど、っていう感じで、人間って妙にその似たようなものの中で自分に愛着のあるものの細かい違いを見抜いてしまうという能力があるんですけど、そういうその能力が発揮されると困るっていう不細工の人は他の国に行くといいと思います。はい。日本の次に治安がいい国はどこですか？バリ島治安良かったですよ。基本的に島国って治安いいですよ。島ってやっぱり逃げらんないので、悪いことしないっていうのが当たり前のように起きたりするので。バイト先でパキスタン人に好かれて大変です。ファッションがすごすぎて。外国の人ってファッションすごいですよね。ただ、まあ人によりますけど、それが続かない人もいるので、本当に続くんだったら人生幸せなんじゃないですか。
沖縄で米軍と付き合ってるブスはアメジョって言われて嘲笑されてるってのを知って笑った。あ、だから、あの、日本人の価値観だとアメジョって言ってバカにされるんだけど、アメリカの価値観だと普通に可愛い子だから、その日本人の価値観って暮らさない方がいいと思うんだよね、アメジョの子は。だからその、要は自分が評価される社会っていうのがいろんな場所にあって、だから足が速いだけで評価される社会とか、野球が上手いだけで評価される社会っていうのがあるわけですよ。でも、その、普通にビジネスをするんだったら、足が速いとか、野球が上手いとか、超どうでもいいのよ。なんか、サラリーマンのさ、なんか新卒で入ってきて、俺野球上手いっすって言ったら、あっそ不運なんだけど、でも、プロ野球っていう世界に行ったらさ、野球上手いは超優秀なわけじゃん。なので、自分がその得意なものと、それを評価するコミュニティって全然違うので、評価するコミュニティにちゃんと行った方がいいと思いますよ。はい。オーストラリアも治安いいのかな？僕、オーストラリア行ったことないんですよね。ニュージーランドはあるんですけど。シュンギュラリティは起こると思う。陽性者っていうところで出す予定の本でその質問をされたので答えたんですけど、なぜ今こういう前振りをしてるかっていうと、なんて答えたか覚えてないんですよね。でも、あの、その時に僕が思ったことを言ってるので、多分そのまま喋ると、大体合ってる、同じ答えになると思うんですけど、シンギュラリティの定義が人によって違いすぎて、あの、お前どういう意味でその言葉使ってんのっていうところで、あの、結論が出ないみたいな、そんな話をしてるかな。逆もあるよね。これ何なんだろう。大学受験第一志望、アクセスの良さと無難な経済大学で選んだんですが、後悔するでしょうか。別に、その、大学に行った、大学のその、名前だったり、学部だったり役に立つ人もいれば、あの、全く関係ない人もいるので、例えば僕、その、あの、心理学部で、あの、中央大学っていう八王子にある大学に行ったんですけど、僕、学歴って多分人生で全く役に立ったこともなくて、なので、あの、ただ大学を卒業したことで大卒資格が得られて、で、海外に行くときにビザ取りやすいとか、その、はあるんですけど、別にそれがじゃあ、あの、じゃあ、近所の学習院大学の日本、なんか日本史学科でしたみたいなところで行っても、多分僕同じことやってると思うので、僕にとってその学歴と大学って全然意味がなかったんですけど、っていうタイプの人もいれば、それがその将来役に立つ人もいるので、あなたがやりたいことによるんじゃないでしょうか。島国ゆえに日本にとらわれてる。まあね、日本、島国というか、あの、日本語っていうすごく珍しい言語で、あの、珍しいというか、多分ロシア語とポルトガル語と中国語と日本語とインドネシア語ぐらいかな。この5カ国語って、あの、その言葉だけで1億以上の人口がある国なんですよね。あ、ロシアはないかな。だ、あの、インドネシアだとなんか2億人いて、あ、で、まあ、ヒンドゥってちょっと言葉が、あの、インドって実はいろんな言葉がありすぎて、統一した言語がないんですよ。まあ、一応公用語ですけど。で、中国ってみんな中国語、まあ、北京語喋るんですけど、で、日本人は日本語喋って、で、ブラジル人ってポルトガル語なんですけど、っていう感じで、その、各言語で1億近くの人口がいると、外国語を話す必然性が全くなくなっちゃうんですよ。やっぱ1億ってマーケットとしてはすごく大きいので、その世界で一番儲かってる国、アメリカも2億人しかいないので。なので、その逆にその日本語で全部通じるじゃんっていうおかげで、他の国の商品が入ってきたり、他の国の文化が入ってくるのにちょっとハードルがあったり、その映画に字幕つけなきゃいけないとかね、あの商品英語で書いてあるけど日本語で翻訳しなきゃいけないとか、っていう感じでそのハードルがある割に、あの、じゃあ英語使わなくても1億人いるんだから、じゃあ1億人の 1% が買ってくれても100万人じゃん、全然儲かるじゃんみたいなことができちゃうんですよ。なので、ちょっと特殊なんですよ。なので他の国に行きづらいってなるんじゃないでしょうか。中央大学以外に受けた大学ありますか？僕がなんで学習院大学日本史科を出したのかっていうと、そこに受かったからです。なので、そういう選択肢も僕の人生にありましたっていう意味で言いました。はい。